皆さん、こんにちは。皆さんはタレントの松本明子さんをご存知でしょうか。松本明子さんは1966年4月8日に香川県高松市で生まれました。1982年に日本テレビ系オーディション番組スター誕生チャンピオン大会で合格し、翌年には歌手デビューしています。日本テレビ系バラエティ大好きや、すすめ、電波少年などに出演し、明るく親しみやすいキャラクターで人気を確立しており、1998年に俳優の本宮泰風さんと結婚、2000年に男児を出産しています。現在はバラエティ番組のほか女優としても活躍しています。そんな松本明子さんですが、なんと芸能界きっての倹約家だそうです。今回は松本明子さんの倹約エピソードと松本明子さん流節約術、義母との下着共有の噂について紹介します。ここのところ食材も生活用品も値上がりがすごいですが、そんな大変な状況でも松本明子さんはケチケチ生活による土台があり慌てないとのことで、松本明子さんなりの節約術を実践するのみなのだそうです。松本明子さんは芸能界で売れなくて貧乏だった時も、ブレイクして少し余裕ができた時も、お金に振り回されず身の丈に合った生活をしてきたそうです。お買い物の際にも一工夫、手持ち額を決めておけば買い物にもブレーキがかかるので、よほどのことがない限り5000円以上の現金は持ち歩かないそうです。松本明子さんは若い頃に勢いで買い物をしてしまい、眠れなくなるほど後悔した経験があるようで、今は衝動買いはしないようです。現在は本当に必要なのかと1日2日は考える時間を必ず取り、どんなに高くても3000円と決めているようです。そんな倹約家の松本明子さんの愛用中の財布は、お金が貯まると言われているトンボ柄の長財布だそうです。松本明子さんの倹約ぶりは財布の種類にまで出ているようですね。松本明子さんは洋服に関してもブランド志向ではなく、買うのはスーパーの衣料品売り場やファストファッションばかりを、10年は着るのが基本だそうです。そのため松本さんのマネージャーからは、服のローテーションが少なすぎますよと呆れられるほどです。21歳の息子さんが小中学校の頃に着ていたアウターやデニムパンツなどのお下がりならぬお上がりで着ているそうです。ちなみにバッグが割に使っているのは紙袋で、汚れたらゴミ袋にして一石二鳥にするという徹底した倹約ぶり。松本明子さんは次のような節約術をおすすめしています。洗い物をする前に使い終わった紅茶や日本茶のティーバッグで食器やフライパンを拭うことで、茶葉に含まれるカテキンに油を分解する作用があるらしく、その後少量の洗剤できれいになるというメリットがあるそうです。古いストッキングもすぐに捨てるのはもったいないと感じるようで、元剣道部の旦那さんがずっと取っておいた竹刀にかぶせてお掃除棒にし、部屋のあちこちの埃を取っているとのことです。他にもお風呂もシャワーを使わず、湯船に溜めたお湯でかけ湯をしたり、体や髪を洗ったりするのが松本明子さんのやり方です。家族が皆入り、松本さんの順番になる頃にはお湯は水深20センチくらいになるので、寝そべるように入れば温まっているそうです。当然家庭菜園もしているそうで、夏の定番はゴーヤの緑のカーテン。ホームセンターで1つ300円弱のゴーヤの苗を3つほど買って 3,4 メートルに育て、窓の日差しよけにし、エアコン代も節約をしているそうです。育てたゴーヤは一夏で80本くらいゴーヤの実が収穫できて、食費の節約も。ただ最初は喜んで食べてくれる家族も途中で飽きて、最後は松本明子さんが一人で大量消費するそうです。冬は春菊を育て、土が痩せないように二毛作をしているようです。このような松本明子さんの倹約ぶりは母や祖母から来ているようです。二人とももったいないが口癖で、2枚重ねのティッシュペーパーを剥がして1枚ずつ使っており、それが当たり前で生活してきたそうです。松本さんが小中学校の頃は決まったお小遣いはなく、必要なものがあればその都度親に申告するルールでした。必要な分だけお金をもらったら、何月何日松本明子〇〇代〇〇円と松本明子さんが領収書を書き、捺印して親に渡していたようで、消しゴム一つ鉛筆一本もその方式で、お金に関してはきっちりしていたそうです。とはいえ家が貧乏だったわけではなく、父親は建設会社の四国支店長をしていて、給料はそこそこ良かったようです。つまり意味のない贅沢はしない、必要がないのに生活を大きくしないということなのでしょう。そんな倹約家の松本明子さんですが、何でもケチるのではなく、冠婚葬祭や人に振る舞うことにはお金を惜しまず、子供の頃には
父が運転する車で家族旅行もよくしていたそうです。他にも40年来の友人の中山秀明さんと食事に行くと、中山さんが全額支払ってくれるようですが、松本明子さんは別れ際にお金を入れた封筒を私の分とお渡しするそうです。このような一面もあり、何かの時に惜しみなくお金を出せるように、日頃から締めるところは締める、倹約家ではあるけれどケチではない、使うべきところを心得ているからこそ日々の節約も苦痛ではないのかもしれませんね。現在結婚を機に義母さんと同居している松本明子さん、下着を義母さんと共有している噂がありそうですが、これは本当なんです。というのも、この義母さんが節約生活の上で良きパートナーなんだそうです。節約のテクニックをはじめ、あそこのスーパーはケチャップが何円だったよなんて情報交換する仲の良さだそうです。仲のいい義母さんとは着るものも共有しているらしく、下着も共有しており、洗濯物を取り込むついでに義母さんのものをお風呂上がりに松本明子さんが履いちゃうそうです。でも義母さんはショーツに関してはちょっと嫌なようで、もうそれはあげるわって言うそうです。いつも義母さんのショーツを拝借しているため、どんどん溜まって、松本明子さんご自身で下着は最近買っていないそうです。今では松本さんの息子さんまで影響を受けているようで、関西の大学に在学中の一人暮らしをしており、自炊もまめにしていて、今日は油そばを作ってみたよとか料理の写真がよく送られてくるそうです。そして松本明子さんはキャンピングカーに改装した軽自動車をレンタルする会社を2021年3月に始めています。キッチンやトイレの設備はないものの、車中泊ができるので節約しながらのアウトドアが手軽に楽しめます。松本さんの起業のきっかけはコロナ禍で始めた山登りだそうで、現地に行くには交通費や宿泊費などのお金や手間もかかり、もし簡易宿泊できる小さな車があったらもっと手軽にアウトドアを楽しめるはずと感じたそうです。レンタル用の新車購入はローンではなく一括払い、このために定期預金を解約しましたが借金はないそうです。世の中全体が経済的に厳しい状況の中、思い切ってこうしたチャレンジができるのもケチケチによって蓄えた土台があったからこそですね。今後の松本明子さんも楽しみにしていきたいと思います。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございます。皆様のご意見もコメントいただけると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いします。それではまた。